どうも、ゆっくり霊夢です。どうも、ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢は、長野県警の取り扱った事件というと、何を思い出す？一昔前なら連合赤軍が起こした、浅間山荘事件かしら？1972年に起きた浅間山荘事件は、その攻防がテレビで生中継され、瞬間最高視聴率は約 89% にも、上ったと言われる、昭和を代表する事件の一つだからな。しかし、それ以外にも1980年の、幾坂ダム事件や1994年松本サリン事件、2004年愛知長野連続殺人事件、などがあるんだぜ。幾坂ダム事件は前に紹介されたけど、他のはどんな事件だったのかしら？松本サリン事件は、後にオウム真理教によるテロだと判明するまで、被害者の夫である K さんに、冤罪報道被害が発生した事件で、2004年の愛知長野連続殺人事件に至っては、飯田市内で殺された老女の、長女が第一発見者ということで、長野県警に疑いをかけられ、長女の夫や子供たちにも個別に、県警の捜査員が接触し、自首を進めるように、夫の事業の借金のことは心配いらない、家族の中に犯人がいるなどと、吹き込んで、家族を分断し、お互いに疑心暗鬼になるように仕向けたんだ。はぁ？信じられない。冤罪コースまっしぐらじゃない？幸い、早めに家族がメディアに、警察のやり方を暴露したことで、慌てた長野県警は謝罪はしなかったが、それ以上の追及を一旦留保。事件から5ヶ月後に、真犯人が、別件で逮捕され、一連の事件について、自供したことで疑いが完全に晴れたとして、ようやく遺族に謝罪したという、事件があったんだぜ。実はそれ以外に女優 M 不審死事件、あるいは女優 M 焼死事件と言われる、数奇な未解決事件が長野県内では起きているんだ。数奇な未解決事件？ぜひそれについて詳しく知りたいわ。よし、女優 M 不審死事件について紹介していくぜ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まず事件が発生発覚した時点に遡ろう。事件の一報が塩尻消防署に入ったのは、2002年10月12日午後8時55分頃だった。警察署じゃなくて、消防署に一報が。一報を入れた目撃者が見たのは、長野県塩尻市内を流れる奈良井川の、河川敷で上がる不審火の炎だったんだ。その日は一日、秋晴れの快晴だったそうだが、午後8時過ぎの気温は約14度と、ひんやり、というより、もう肌寒いレベルだったらしい。しかも河川敷なら街灯もなくて、真っ暗よね。そんなところに燃え盛る火が見えたら、確かに不思議だわ。通報から間もなく現場に駆けつけた、消防署員は、その河川敷で窓から火を吹いて、燃えるホンダ車と、その横の草むらに、焼けた状態で転がっている人間を、発見したそうだ。その時、その人間は髪や衣服は、ほとんど燃え尽き、体には、まだ火がついている状態だったらしい。え？それじゃ燃える車から、転げ出てきたということ？それはこの時点では何とも言えない。そして消防が駆けつけて約15分後に、消し止められた車の中からは、3列シートの2列目に、うずくまるように、していた遺体が発見されているんだ。3列シートの2列目？運転席ではないのね？ああ。さらに車外の草むらで、見つかった遺体は、ベテランの消防隊員によって、ようやく女性とわかるほどだったが、その横腹にははっきりと、包丁で刺された傷が見て取れたそうだ。さらに、燃えた車中からは、包丁が発見されているんだ。ということは、女性は車の中で刺されて、その後、車外に出た、ということ？そういったことを含めて、まずは被害者の身元を突き止めようとした。長野県警はホンダ車のナンバーから、当時24歳の男性会社員 S さんを割り出し、S さんの伊那市内の実家に連絡。それを受けて、S さんの妹と、塩尻署に駆けつけた S さんの母に、塩尻署員は無理心中、事故、第三者による殺人の3つの可能性があるが、おそらく無理心中だろうと説明したらしい。え、ちょっと待って、発見直後なのにもうすでに、無理心中って、決めてかかってたみたいじゃない？実際、ちょっと結論が早すぎる。どうも警察がこの結論ありきの路線に、舵を切った理由は、現場にワインのボトルやグラス、ろうそく、それにバラの花があったことらしいんだ。河川敷にそんなものが？警察はそれらの品物を、被害者の S さんと2001年の9月まで、4年ほど交際していた元カノに見せて、グラスに見覚えはないか？とか、S さんは普段からワインを、愛飲していたのか？といった、確認を取ったらしい。それで実際はどうだったの？ワイン派だったりしたわけ？いや、S さんはもっぱらビール派だったそうだ。ただし、事件後に警察が調べた時には、S さんのアパートの冷蔵庫には、誰が購入したのかはわからない、ワインが1本入っていたそうだ。
つまり警察は、現場にあった、ワインダバラだ、といった品物から、被害者二人が河川敷に止めた車の傍らで、何らかの儀式をした後、死を選んだと見立てたらしいんだ。でも、それらから被害者二人の指紋とか出たの？それがよくわからないんだ。よくわからない？実は後に、S さんの両親の依頼を受けた、弁護士が、長野県警にこのワインダの、バラダノについて質問状を、送ったそうなんだが、それに対しての長野県警の答えは、これらは事件とは無関係だったそうだ。え、それってどういう意味？そう思うだろ？だけど無関係とした理由までは、説明されなかったそうだ。そこで、奈良井川の河川敷で、焼死体となって発見された、女性について説明しようか。彼女は、東京でセクシー系の女優として、活躍していた女性で、芸名を M さんと言うんだ。M さんは、当時24歳、長野県伊那市内で高校までを過ごし、その後、東京の短大、さらに専門学校へと進んで、管理栄養士の資格を取得、病院に勤めていたものの、1年足らずで辞めてしまい、新宿でスカウトされて、セクシー女優としてデビューを飾ったんだ。人気はどれくらい？2001年にデビュー作を撮影したそうだが、身長が150センチ足らずと、小柄で可愛らしい顔立ちだったことから、立ちどころに業界内で知られる存在と、なっていったそうだ。2002年5月には、同じ小柄でキュート系の、セクシー女優3人と、4人組ユニットを結成、CD デビューも果たすなど、仕事面では順風満帆と言って、よかったんだそうだ。でも東京で活躍していた M さんが、どうして事件の時に塩尻市にいたの？同じ長野県内の伊那市出身ということと関係あるの？それには、奈良井川の現場で炎上した、ホンダ車の持ち主であり、車中から、遺体となって発見された S さんが、深く関与しているんだ。S さんは事件当時、M さんと同じ、24歳だったんだが、実は S さんと M さんとは、長野県内の同じ高校の先輩後輩にあたるんだ。ということは、当時からの知り合い？いや、M さんの方は、1学年上の S さんのことを見知っていたそうだが、S さんの方は在学中に M さんのことを、特段意識したことはなかったらしい。S さんは高校卒業後、名古屋市内の専門学校に進学。その後、郷里の長野県に戻り、伊那市にある大手光学電子機器メーカーに就職。事件の前年である2001年8月頃に、メーカーの時の上司が独立して、起業した会社に就職し、システムバスを施工する仕事に従事していたそうだ。その頃、M さんは東京でデビューしていたのよね？実は、M さんの実家は、M さんが、伊那から東京の短大に進学するのと、同時に一家を挙げて東京に、引っ越していたんだが、中高とバスケットボールに、打ち込んでいた M さんは、当時のチームメイトたちとの付き合いを、ずっと継続していたらしいんだ。そんな M さんの昔からの友達の一人に、A さんという女性がいたんだが、この A さんは名古屋の大学に進学したんだ。同じ頃名古屋の専門学校に進学していた、S さんと、同郷つながりで、友達付き合いがあったそうなんだ。なるほどね。ということは、その A さんが二人のキューピッド？そういうことらしい。もっとも、最初引き合わされた時は、S さんにも M さんにも親密な関係の、彼氏彼女がいたそうだから、実際に付き合い出したのは、2002年に入ってからだろうということなんだ。さて、ここからは事件発生の前日、2002年10月11日から、事件直後までの、二人の足取りと、周囲の証言を、追ってみることにするぜ。まず、2002年10月11日、この日、前述の二人の共通の知人である A さんは、塩尻市内の量販店でエステ勧誘の、バイトをしていたそうなんだが、そこ S さんからちょっと会おうよと、電話が入ったそうなんだ。そしてその店の駐車場で待っていたところ、S さんのホンダ車に同乗する形で、M さんも一緒に訪れたらしい。M さんも一緒に？ということは、少なくとも事件の前日には、M さんは塩尻に来ていたってことね。車の中で少し話した後、A さんは、その日のバイトを切り上げて、3人で S さんのアパートに向かったそうだ。アパートでは、話し込む A さんと M さんの、傍らで、S さんは趣味で続けているバンドの、次のライブの案内を知り合いにせっせと、メールで送信し続けていて、その後、午後9時半頃に S さんは、A さんをバイト仲間の松量販店の、駐車場まで送っていったそうだ。つまり、遺体で発見されるほぼ24時間前よね。A さんから見て、二人の様子はどうだったのかしら？ S さんのアパートから帰った後も、A さんと M さんは携帯メールのやり取りを、しているんだが、そのやり取りも終始、S さんの彼女になれたらいいなぁ、というもので、死の予兆などなかったそうなんだ。A さんと M さんが携帯メールのやり取りを、
している傍ら、S さんは M さんを車に乗せて、二人の出身地である伊那市の隣町で、M さんの小中学校時代の友人が、経営しているスナックに遊びに行き、S さんのバンドメンバー一人も加えて、翌日の10月12日の午前3時過ぎまで飲んでいたそうだ。え、事件当日の午前3時過ぎまで？10月12日は土曜日だったんだが、本来仕事があった S さんは、この日の朝9時に、体調が優れないと連絡して、会社を休んでいるんだ。まあ、午前3時過ぎまで飲んでれば、仕事にはなんないかもね。その後の二人と連絡を取った人は、意外なほど大勢いるんだ。まず、12日の午後4時前頃、前の日にも、二人と会った A さんが、今日も昨日と同じ量販店の駐車場で、エステの勧誘のバイトだとメールを送ると、M さんから頑張ってという、返事が送られてきているんだ。その前後には S さんも、名古屋の専門学校時代の友人男性が、20日後に結婚するというので、その日の二次会に出席する仲間の、取りまとめについてメールを送っている。さらに午後5時には、退院したばかりの、病み上がりの祖母の家に、おばあちゃん子だったという S さんから、退院おめでとう。今週は無理だけど、来週には帰るよと電話を入れているそうだ。なんか時系列で聞いてる分には、全く死の影みたいなものが、感じられないんだけど？だよな。その1時間後には S さんの母が、電話をかけているんだが、その電話に出た S さんはいつも通りの声で、今週末は帰れないと答えているそうなんだ。そりゃ東京から交際を始めたばかりの女性が、遊びに来てれば、帰れないって、答えても不思議じゃないしね。その母からの電話の40分ほど後の、午後6時40分頃には、自分のバンドのメンバーに、電話をして、翌日の10月13日の日曜日に、伊那スキーリゾートで開催されていた、アルプスの音楽祭ボリューム2という、野外音楽フェスを見に行き、後でバンドの練習をしようと約束、その練習には M さんも連れて行く、と話しているんだ。聞けば聞くほど、普通の24歳の若者の、日常の一コマの連続なんだけど？だよな。この後、午後7時47分には、知人の女性にアルプスの音楽祭についてメール、さらに7時53分には、S さんのバンドと、4日後の16日にジョイントライブを開催する、予定だったバンドを率いていた知人に、電話を入れているんだ。しかし、この知人はアルプスの音楽祭の、スタッフでもあったことから、電話には出たもののごめん、忙しいから、また後でかけるようわかった、とだけ話して、一旦切ったらしいんだ。その知人はかけ直したの？ああ、10分後の午後8時3分にかけたけど、出なかったらしい。しかし、警察によると、死亡推定時刻は午後8時20分頃、ということになっているから、最後の電話から30分足らずで死んだことになる。自殺や無理心中と言われても、不自然なことだらけよね。さらに不審な点はまだまだあるんだ。実は S さんの住んでいたアパートは、社宅扱いだったので、社長の手元に、合鍵があったらしく、事件発覚後の夜11時半過ぎ、塩尻署員と一緒に社長がアパートに出向いて、室内を確かめたそうなんだが、室内には、M さんのボストンバッグがあり、その脇にはきちんと畳まれた下着なども、置かれていたそうなんだ。しかも、玄関には M さんのブーツも、きちんと並べて置かれていたらしい。ブーツ？それじゃ、奈良川の河川敷に、M さんは靴を履かずに出かけたということ？だろ？わざわざ東京から履き替えるために、別の靴を持ってくるなんてこと、考えにくいよな。雪でも積もってるシーズンというなら、東京と長野では寒さが違うから地元では、もっとごつい靴を履いた。ってことはあるかもしれないけど、10月初旬でしょ？それにアパートの室内に置かれていた、仕事用に支給されていたノートパソコンの、バッテリーは充電中のままだったそうだし、部屋に残されていたインスタントカメラを後日、S さんの母が現像に出したところ二人が、当日に撮ったらしい写真があったんだが、そこでも二人は楽しげな顔をして写っているんだ。それに、二人が亡くなったのは10月12日だけど、それ以降にも S さんには、さっき紹介した友達の結婚式の二次会の予定や、自分のバンドのライブ、祖母に会いに行く以外に、11月19日には仕事に必要な資格試験を、受ける予定で、コツコツ勉強もしていたそうだし、M さんにも10月18日にはセクシー女優4人の、ユニットのコンサートの予定が、あったそうなんだ。なんか、ますます死を選ばなくちゃいけない、理由が見えないんだけど、他にも M さんの刺し傷から、刺した人物は左利きと推測されるんだが、S さんは右利きであることや、M さんが車外で亡くなっているのに、車のドアはすべてロックされていたこと、現場からは灯油を入れていたはずの、容器が発見されていないこと、さらに警察が保全処置を取っておらず、第三者が入り込む余地のあった、S さんのアパートの部屋から、
大量の写真のネガフィルムの束がなくなっていたらしいんだ。写真のネガフィルム？何が写っていたの？それが、その束の存在を目撃した。S さんの母や姉妹はものすごく大量にあるなぁ、と思ったが、その場で確認は、していなかったそうなんだ。しかし、後日見ると、その束が、ごっそり消えていたらしい。警察にも確かめたが持ち出していない。と言われ、所在不明のままだそうだ。他にも部屋から消えたものってあるのかしら？それは何とも言えないが、残されていたメモ帳には、S さんが何らかのサイドビジネスに、加担していたのではないかと見られる、走り書きがあったそうだ。さらに、M さんと引き合わせた、共通の知人である A さんにも、マルチ商法まがいのインターネットビジネスの、話をしたことがあったらしい。サイドビジネスやマルチ商法？実際に S さんの周辺では、不自然な、金の貸し借りの証書が存在したり、両親も知らない借金があったりしたそうだ。これらを踏まえて、S さんの両親は、所轄である塩尻署に、11月5日に捜査本部を、設置するよう要請。さらに11月15日には、弁護士に依頼して、長野県警に、質問状を提出するんだ。このままずるずると自殺、あるいは無理心中とされていくのを、懸念したのね。しかし、1週間後、長野県警が出した答えは、捜査中なので一切答えられない、というのみだったんだ。いや、それは、そこで S さんの遺族は、11月25日に、被疑者不明での告訴状を提出。S さんと M さんの死は、第三者によるものと主張したんだ。特に S さんの遺族にしてみれば、無理心中として息子の S さんが M さんを、手にかけたように言われるのは、耐え難いことだったでしょうしね。2002年12月25日には、友人たちが、7338人分の署名とともに塩尻署に捜査を、求めたものの、塩尻署では、これを受理しなかったそうだが、その後、両親からの告訴状は、形式不備などの理由で何度か、不受理になった挙句、翌2003年1月にようやく受理されたんだ。さらに2003年4月には、事件の起きる直前の2002年8月に、松本サリン事件の被害者であり、冤罪と過剰報道の犠牲者となった K さんを、長野県公安委員会の委員に抜擢するなど、警察の古い体質にも切り込む姿勢を、見せていた当時の長野県知事宛てに、S さんの友人知人を中心とした支援者により、集められた約1万人の署名が提出されたんだ。みんな、二人の無念の思いを晴らそうと頑張ったのね。しかしその一方で、遺族が長野県警を、相手取って起こした、捜査本部設置を、求める行政訴訟は、2004年6月に却下されてしまう。そこで S さんの遺族は、2003年12月に、S さんが他殺であることを認めてもらうため、S さんが2002年1月に母親を受け取り人として、加入していた S 保険会社を相手に、民事裁判を起こした。なるほどね。刑事事件として裁かれない以上、民事で、と考えたわけね。もちろん、S 保険会社側は、死亡は自殺によるものなので、支払い責任開始から2年以内の保険である以上、会社に支払い義務はないと主張。しかし、裁判の過程で、警察が、S さんがアパートから持ち出したとしていた、灯油のポリタンクや、包丁は、S さんのものではない、と裁判所が認定。さらに二人の携帯がどこからも、見つかっていないことも、改めて問題視されたそうだ。それはそうね。アパートにもないし、焼け焦げた車内からも、破損した状態ですら発見されてないのは変よね。さらに民事訴訟の過程で明らかにされた、二人の司法解剖所見によると、二人の肺から見つかった煙の量は非常に少なく、それを見て火災が発生した時には、二人ともすでに呼吸停止状態であったと、見るのが自然という法医学の、権威の意見もあったそうだ。さらに S さんの遺体は炭化する寸前で、45分ほどは燃焼していたと見られる一方、M さんの方は15分から20分程度と見られるそうなんだ。ちょっと待って、それじゃ無理心中説は成り立たないじゃないの？それに、この燃焼時間から逆算すると、S さんが知人に電話したのが当日の、夜7時53分だっただろ？そして、消防に一報が入ったのは、午後8時55分頃だ。消防が現場に駆けつけたのは、それから7分後の午後9時2分頃、完全に消火されたのが15分後の、午後9時17分ということになる。え、ちょっと待って、だったらその9時17分から逆算した。45分前って午後8時30分くらいよね。うん。もちろん最近の車にはないそうに、何年製の素材とかが使用されているから、実証実験とかをしないといけないけどな。しかし、ざっくり計算して S さんが、車の中で火に焼かれ始めたのが、午後8時30分とすると、M さんの方は、消防によって車外で見つかっているから、
到着した午後9時2分の20分前だとしても、M さんの体に火が放たれたのは、午後8時42分頃ということになるよな。ますます S さんが M さんを刺したというのは、辻褄が合わないような気がするんだけど、裁判所も最終的に、S さんの死は他殺であると認められる。状況から見て、複数犯であれば殺害は可能。とし、原告側の主張を全面的に認め、S 保険会社に、保険金約3500万円を、支払うことを命じた判決を出したんだぜ。つまり民事裁判で、S さんの死は、自殺ではないと位置づけたのね。それでその後はどうなったの？警察は重い腰を上げたのかしら？それが、どうもそうではないみたいなんだぜ。どういうこと？民事と刑事の違いがあるとはいえ、他殺と裁判所が言い切ったのに、動かないの？実は今回の事件と似た過程を経た事件が、1993年に神奈川県藤沢市で起きているんだ。今回の事件の9年前ね？ああ、1993年12月に藤沢市内のアパートで、火災が発生し、焼け跡から、当時25歳の女性の遺体が見つかったんだ。実はこのアパートは、女性が、借りていた物件で、その日女性は、その自室で、当時21歳の交際相手と、別れ話をするために会っていたそうなんだ。別れ話をするために？その相手の男は、女性に対して、タバコの火を押し付けたり、顔を殴るような、DV を散々繰り返していたそうだ。もちろん、女性の両親は男を叱責すると、同時に、別れるようにと言命したが、その都度男は反省しましたなどと、口では塩らしいことを言っていたそうだがな。さらに、この男はほとんど生活費を入れず、女性にたかるような暮らしぶりだったらしい。女性の家族や友人たちは、なんとか別れさせようとしたが、男からの脅迫はエスカレートしていたそうだ。毒ずね。なかなか男を見限れなかった女性も、ついに愛想を尽かし、自分のアパートを、引き払うために避難していた実家から、アパートに戻ったんだ。しかし、アパートは燃え、中から男が、飛び出してきて消防隊員や警察に、女性が自ら放火した後に、包丁で自分の首を刺し、その後で自分にも切りつけてきた。無理心中を仕掛けてきた、と訴えたんだ。その主張を鵜呑みにした警察や検察は、女性が無理心中をしようとしたと発表。それを受けた報道も、一斉に、女性を非難したそうだ。さらに女性の遺族は全焼した。アパートの親から、高額な賠償請求までされてしまう。遺族にとっては娘の死が信じられないだけでなく、二重三重の苦しみになったのね。ああ。しかも1年後に起訴された男性は、5年後の1998年に嫌疑不十分として、不起訴となったんだ。しかし、絶対に娘は心中などしないと、信じていた両親は、不起訴の判断が下る前の、1996年12月、男性を相手取って、民事裁判を起こしたんだ。そして、4年後、2000年7月に横浜地裁は、男性を殺人と放火の実行犯と認定、その上で約1億円の損害賠償を命じる、判決を下したんだ。刑事で不起訴にした横浜地裁が、民事では殺人と放火の実行犯と認めたの？ああ、これを受けて事件から8年が、経過していた2001年3月、横浜地検は男性を逮捕。しかし、両親からすれば、ようやくたどり着いた裁きの場である、一審の横浜地裁は2003年に、求刑無期懲役に対して、なんと無罪判決を言い渡したんだ。なんですって？同じ横浜地裁が、不起訴だったり、殺人を認めたり、さらには無罪としたり、って、遺族を愚弄してるって感じなんだけど、これに対して、検察は控訴。そして迎えた2004年の東京高裁では、男性に一転して懲役15年の有罪判決が出たんだ。これに対して不服を唱えた男性の弁護団は、最高裁に上告したものの、2005年に上告は棄却され男性の懲役15年が、確定したという事件が起きているんだぜ。犯人が特定されている、いない、という違いはあるものの、死んだ子供の無念を晴らしたいという、親の気持ちは一緒よね。ああ、全くだ。事件からすでに20年が経過しているが、民事裁判の判決が出た後も、捜査が進展したという話は聞かない。遺族としては、事件の風化が、最も怖いことかもしれないわね。ああ、事件のもう一人の当事者である、M さんの遺族は、事件発生当時から、一貫して一切の取材を受けず、S さんの遺族とも一度も会ったことは、ないらしいんだが、それに対して、S さんの遺族は、そっとしておいてほしいんだろうから、と語っているんだ。無念を晴らしたい気持ち、もう帰ってこない子供を思って、そっとしておいてほしい気持ち、どちらもわかるだけにやるせないわね。さて、というわけで今回は、女優 M 不審死事件について紹介したぜ。それでは、次回もゆっくりしていってね。